はい。はい。では、昨日孵化したヒナたちをひなしゃに連れて行きます。はい。そういえば昨日はあの夕方のね、ひなしゃの世話の時にね、新しい区画を作っちゃったんですね。うんうん、そうですね。よし。はい、第三陣。おはよう。三陣。ああ、そうそうさ、第三。第三、なんか、世代はい。三代目。三代目。一週間しか違わない子たちですけど。三代目、ダチョウソウルブラザーズ。この人たち本当に兄弟です。ブラザーズだ。うん。はい。よし、かわいいぜ。かわいいね。さて、10番と11番で、どっちも親がハグリッド。うんうん。よし。はい。はいはいはい、日焼け防止と、あのね、外からの刺激を与えないように。うん。いきましょう。ダチョウに詳しくなれる。ダチョウと記念撮影。卵を取る体験も。ダチョウに餌やりだってできちゃう。めっちゃ楽しい。牧場で待ってるよ。ミスタとオーストリッチファームで検索。はい、ひなしゃに着きました。着きました。今日も暑いですね。いや、なんか今日も28度もあるらしいですよ。なんだか4月とは思えない。もう埼玉って感じ。埼玉。はい。よいしょ。なんか日本で一番暑いのは埼玉県らしいよ。まあ、熊谷のせいだな。まあまあ、あの、最高気温か。うんうん、最高気温を、一番高いのを記録してる、記録している。そうそうそう。ねえ。ここも熊谷近いしね。熊谷そう、すごい近いから、暑いのは間違いないです。いや、君たちおはよう。おはよう。今日もハッピーかい？いいね。はい。この子たちは1ヶ月齢になりました。早いね。早いね。大きいね。あっちの子は2ヶ月。あ、じゃあ間違えた。2週間です。2ヶ月なわけない。大きくなったね。今日は結構いいうんちをしてる。うんうん。最近うんこの話ばっかりしてる。はい。はい。そしてここが、新しく生まれた11番と10番の新居です。はい、です。昨日夕方ね、作ったんですよ。そう、はい、現在地面をね、カラカラに乾かすためにヒーター弱でついております。うんうん、はい。まあ、今日のこの暑さだといらんかもしれないから。あ、でも初生の生まれたばっかりの子たちは35度の部屋にいたんで。なるほどね。はいはい。あ、それにこの砂はちょっとひんやりしてるかもしれない。ヒーターありでいいかもしれないです。かわいいかも。はい。暑かったらちゃんとローリングするんだよ。ローリングサンダー。わかんないか。なんだここ。なんかそう、暑くても動かないああいうことがなんか分かっちゃったんだよね。俺らがね、ちょっとね、暑くない日見つってね、動かしてあげないと。はい、かわいい。皆さん目の後ろにあるこの穴が耳ですよ。ひなから、ひなの時から、ね、目立つよね。うん。はい。じゃあここで庭だけですけれども。はい。健やかに。まあ、まだまだ兄弟がいるかもしれない。はい。はい。ああ、かわいい。入所でした。はい、バイバイ。なんてかわいいんだ。